いやー、うまい。今日はこの今タープ張ってる裏というか奥がこう登山道になってて、ハイキングを軽く楽しんできました。で、ここに蜂、いやでっか、スズメバチじゃんかよ。来ないで。さっきいたところはスズメバチが来て、木の根っこの隙間の穴の中にゴソゴソ入っていったんで、うわ、巣あると思って撤退してきました。めっちゃ鹿鳴いてる。いやー、セッター蜂は怖いっすね。
ね。バッチリ。よし、いただきます。うまっ。ジューシー。ふう、完食。うまかった。いい感じですね。もうすっかり暗いですね。よく寝れそうだ。